ね、音速の貴公子、いや、はい、分かるんですイメージは、はい、でも意味考えたら音速の貴公子って何やろってなるけど嘘ですからね、音速じゃないからだからでもやっぱあの状況の中で音速の貴公子だし、はいはいはい、まあ、桑田佳祐さんの胸、はいはい、騒ぎの腰つき、でその後に誘い涙の日が落ちるっていう愛しのエリー、エリー、これはね誰も気づいてないけどね、対になってますからね、胸騒ぎの腰つきでしょ、ここでグッとくるでしょ、はい、意味が分かんなくてグッとくるでしょ、その後に誘い涙の日が落ちるんですよ、それど、そうです、だって誘い涙っておかしいじゃないですか、誘い涙っていう言葉がないですよ、ないから、だからそこが造語なんですよ、でそこに日が落ちる、日が落ちる、だから桑田佳祐嘘つきですから完全な嘘つきです、ここがファンタジーなんです。